だよ。イコロのネジロだ。イコロ。入団条件がアリーナのチャンピオンだけというイカれたギルドでな。なんでそんなとこへ。つうか他人のアットホームにはキーがないと。ほらよ。これあんた、なんで。うるせえ、グダグダ言わずについてこい。おお、天狼、達者か。壁星級のチャンピオン殿よ。へえ、こいつもアリーナのチャンピオンなわけ。あんまし強そうじゃねえな。タイカ、どういうつもりだ。どうもこうも名高いイコロの本部をわしの弟子に見せに来ただけよ。だから弟子じゃねえって。よく聞けタイカ。ここは選ばれし者の砦、勇者の集う場所。軽々しくよそ者を入れていいところではない。ましてやお前はイコロを去った者、我らが秩序を乱すのはやめてもらおうか。おめえも同じ意見なのか、大白。いつから嫌がったんだ。私はあなたの意思を尊重いたしますよ。何しろあなたはイコロの創設者だ。こいつどこかで。さすがは大白。どこぞの青二歳と違って礼儀というものを心得ておる。だがはっきり言ったらどうだ、イコロの秩序などどうでもいいと。タイカ、貴様誰こいつ。知らん、今は取り込み中だ。失せろ。こいつもイコロなのか。元イコロ、わしと同じだな。あとは操作な、コーマ級トーナメントの参加者、つまりおめえのライバルという解釈もできるな。ライバル？こいつが？弱そうだよ。んだと？叫んな。ふざけてんのはお前だ、コーマ級のチャンピオン。陽光様の名前を知らないのかい。全チャンピオンだ。うるさい。今のチャンピオンはエンデュランスだ。お前が負けちまったからな。黙れこの電柱狼、すぐに帰り咲いてやる。負け犬の遠吠えだな、あずき娘が。分かっただろ、お前と私じゃ格が違うんだよ。エンデュランスに勝つのは私だ。お前の出番なんかないんだよ。バカ言ってんじゃねえよ。エンデュランスに勝つのは俺だ。なんだって。偉そうなこと言ってるけど、要するにお前、エンデュランスに負けたからこっから抜けさせられたんだろ。うるさい。前回負けたのはちょいと気が緩んでただけさ。次は負けない、絶対勝つ。もう十分だろう。行くぞ、ハセオ。
の女。これが今のイコロだ。ん？熱意を失ったギルドマスター、プライドが空回りしている団員。わしが目指していたイコロはこんなものだったのか。ああ、アリーナでおめえの戦いを見たときな、懸命に戦うおめえの姿を見ていたら、枯れたおっさんは思っちまったのさ。こいつがチャンピオンになったら面白えってな。面白いかどうか知らねえけど、俺はなるぜ、チャンピオン。